も舐めてるから飲みに合うんですよ。あらないよりな。行きましょうか。最強のチームワークで頑張る。手袋ベタベタ。ペンギンありがとう。もう下山してるみたいなんですよ。どっかで合流するから。なんかゆうのくん情報あります？あ、なんか合流したって来ましたね。で下山してるらしいんですよ。でどっかで合流するんかな。下っていうか下山ってどっち入れる？下山って9号に入ったりとか。そうなんですけど。でそこで休憩してください。大丈夫ですか、ゼロワンさん。まあゆっくり休み休み行きましょう。もう賢くだから。
酒飲みながらの方が楽しいからそっちの方がいいんですって。あれのせいかな。なんか今のせいだもん。最初めっちゃしんどかったっすよね。最初が一番しんどかった。スーツで行くんじゃないみたいなリクエストをするからご期待に応えてきたんですよ。いやまあ思ってたんですけど、もしかしたらぐらいの感じでジャージよりなんかなかったですね。まあ動きやすいですけどね、ジャージの方が。やっぱそうっすか。やばいよ。なんでもしやすいよ、そんなんて。動き方もないよ。景色が綺麗。水路あるよ。どうですか、雲を見下す感じは。ヨーロッパで見下す。水路までやっと。行きますか？違う。気圧の調子いいかそうなんですかね。ドルさん、じゃあ飛びそうな。出発しますか？ちょっと待ってください。ら。ユーロなんかアンパンマンみたいな。おお、乗ってますね。ドラえもん。だね。からオフは来るかもしれないですね。青山 CM ポイント。ね、富士山も登れる。あ、じゃあ出発します。行こう。レッツゴー。先どうぞ。いいっす。大丈夫です。大丈夫です。まあやっぱ僕とすごい時間に帰るから言うのと、もうしんどくて下山してないからそれは仕方ないけど、チームキーバイとして頂上にドライブを見に行ってくれたんやから。いける、まだ体力あるんやったらな、どっかの下山ルートから合流してしたいけど、この辺だよね。金額の情報誰か分からへん。言うてきた。じゃあなんか下山したって聞いたの？
やっぱ他のチームに雨男がそうですね。あいつらがリタイアするって誰ですかね。5年も来てるんで、今年も来てる人ですね。あと 2.2 キロ。あと 2.2 キロ。もうちょっとだ。ここら辺落石危ないですね。ちょっと行ってんじゃん。落石やったら誰？メインとかはいいじゃん。ちょっと。それが配信してるけど。